もあるよ。ほらこっち細い木。そうそう。折れた。これどう？どう？いっぱいあるじゃん。細いの高そう。ほらこれは？ほらここにも。パキッチだ。ね。よし、こんなもんでいいか。よし、ひとまずこれでいこう。釣り竿。こっちはね。ここに置いてあった。ここに置いてあった。よし。で、外の野生の木につけみってみようか。少しずつやってください。いやー。燃え。花火の上です。もっと木、後ろも火あるからね。いいよ。薪くべないと。いい？入れて。いいよ。そうそうそう。もう一個？そうだね。燃えちゃう。もう一回？触っていいよ。あと。チャッカも。お、いいじゃん。ついたじゃん。ね。もう一個。オッケー。どう？オッケー、パッオッケー。風向きだけ気をつけてね。分かった？座って。じゃあさ、座ってていいよ。こっち。入れてもいいしね。こっち行く？じゃあこのちっちゃいやつ。いいよ、入れていいよ。風向きだけ気をつけて。オッケーオッケー。いいね。下まで行った。どう？いい？燃えてるね。ちょっといいな。食べる。こう？どうですか？あ熱い？大丈夫大丈夫。おお、いい感じに燃えてますよ。嬉しい？ちょっと待って。どう？柔らかい。次は。あったまる。やばか柔らかだよね。どんどん燃えてる。焚き火も。お、すごい食べる。美味しいね。やったー。いいよ、火やって。火にやってみて。オッケーオッケー。オッケー。
ね